アイテム番号。SCP-693JP。オブジェクトクラス。政府、特別収容プロトコル。SCP-693JP は施錠された不透明のケースに保管され定期用異物ロッカーに収容します。SCP-693JP を用いた実験を行う場合はサイト管理官の許可が必要です。また、実験の際は使用する研究室を無菌状態に置いた上で、研究に関係する人物すべてに殺虫消毒を行い SCP-693JP-A へ変態し得る可能性のある接触動物すべてが死滅したことを確認してから行ってください。SCP-693JP-A は、標準的な人型オブジェクト収容室へ各個体ごとに収容を行ってください。取り扱いは通常の人型オブジェクトと同様の取り扱いを行ってください。説明。SCP-693JP は数冊の文庫本の総称です。現在までに7冊の SCP-693JP が発見され、収容されています。SCP-693JP-17 と指定。SCP-693JP はいずれも現在発行されている書籍の形を取り、現在までに出版社を通じ出版されていない書籍は確認されていません。SCP-693JP は外見上判別できる維持要請は持ち合わせず、いずれも一般流通している該当書籍と組成面、内容面での差異は存在しませんでした。現在までに確認された SCP-693JP の維持要請を持つ書籍例には以下が含まれています。人間失格。光ゴケ。死に至る病。ドグラ、マグラ。完全自殺マニュアル。若きウェルテルの悩み。また、いずれの SCP-693JP も見返しの部分に以下の文章が記されています。書き込んだ人物に対する筆跡からの追跡は全て失敗に終わりました。生まれたことに、生きることに、意味なんてないわ。SCP-693JP の維持要請は、SCP-693JP を10ページ以上朗読することで発生します。SCP-693JP が朗読された際、人の可聴域でその朗読を聞いた接触動物は SCP-693JP-A へと変態します。一度に変態する数には限界があり、確定はしていないものの、55までの個体数が対象となります。SCP-693JP-A は、遺伝子及びその他生物学的条件において、人と同一の特性を持つ生物です。SCP-693JP-A は、一般的に優れた知性と身体能力、及び温厚な性格を有しており会話が可能です。特に一般的に害虫、あるいは不快害虫として扱われる生物であるほどその傾向は顕著なものとなります。SCP-693JP-A の要望は多くが、整った顔立ち、と表現され、人種、年齢、使用言語はその生物の現在時点での原産地、生存時間に依存することが判明しています。また、変態時には現代における常識、文化などの一般的な知識を習得しています。SCP-693JP-A への変態は異次要性暴露後、主に10時間程度かけ原理不明のプロセスをこなし、比較的緩やかな速度で行われますが、記録用の機材が原因不明の故障を引き起こすため、現時点で映像及び音声としての記録は残っていません。また、変態中の SCP-693JP-A に対する干渉はいかなる機材、方法を用いても無効に終わりました。現在、SCP-693JP-A 個体は偶発的に変態した個体、実験の結果変態した個体を合わせ、体が収容され、全個体が収容に協力的な態度をとっています。現在までに確認された SCP-693JP-A 例には以下のものが確認されています。ゲジ、スクティゲロモーファ、ノース。60代のアジア系男性に似た SCP-693JP-A に変態。収容に至る通報の際発見された最初の SCP-693JP-A 実例。この個体以外にも、タイの SCP-693JP-A 個体が発見された。青草カメムシ、ネザラアンテナタ、ノース。20代のアジア系男性に似た SCP-693JP-A に変態。実験下において変態した初めての個体。オオカバマダラ、ダノースプレキシップス、ノメス。20代のヨーロッパ系女性に似た SCP-693JP-A に変態。英語を会話に使用した。ケジラミ、プチルスパビス、ノメス。10代後半のアジア系女性に似た SCP-693JP-A に変態。実験時、研究員の頭部に付着していた個体が偶発的に暴露した。
研究員の就寝中に変態が完了し、研究員は杖を捻挫。これ以降特別収容プロトコルの見直しが行われた。一筋島か、エーデス・アルボピクチュス、のメス。30代前半のアジア系女性に2対 SCP-693JP、A に変態。変態時に妊娠しており、24日のち、タイの個体を出産し死亡。SCP-693JP は、県、市の中学校において、教室に全裸の不審者がいる。という通報を受けたエージェントが前日に国語科の授業において使用された SCP-693JP 及び SCP-693JP、A を発見、確保、収容に至りました。その後、同様の事例が教育施設を主に発生しましたが、聞き取り調査の結果 SCP-693JP の購入記録及び SCP-693JP を持ち込んだ人物は発見されませんでした。インタビューログ 693JP、SR。対象。SCP-693JP、A、17変態以前は白髭生えとり、メネメルスフルブス、であり、現在は40代のアジア系男性に似た容貌となっている。インタビュアー、クスノキ博士、録音開始、クスノキ博士。では、インタビューを開始します。SCP-693JP、A、17。はい、お願いします。クスノキ博士。まず SCP-693JP、A、17あなたは変態以前の記憶を保持していると証言していましたが具体的にどのような記憶を保持していますか ?SCP-693JP、A、17。はい、そうですね。お恥ずかしい話、あまり正確ではない上に断片的なのですが。クスノキ博士。構いません。SCP-693JP、A、17。わかりました。あなたもご存知の通り私はこうなる前は雲でした。ええ、その当時は何と言いますか、ただ食べて寝て、そう、欲求に従うだけを考えていたように思いますね。もちろん、それを悪いことだとは考えていません。ですが、あの時、何と言いますか、世界がひっくり返ったような衝撃でした。突然頭の中に文字や文化、そう、まさしく知性と呼ぶ他にないような、混沌とした何かが流れ込んできました。そして、突然私には、生きなければならない、という感覚が生まれたんです。クスノキ博士。あの時、とは SCP-693JP の朗読を聞いた時で間違いありませんか ?SCP-693JP、A、17。はい、今まで人の声は聞こえていなかった、あるいは意識にも留めていなかったはずなのに急に聞こえて、あの時の感覚はどうにも言葉では言いようがありません。それから先は意識が遠のいて、気がついたらこの姿になっていたというようなもので、こんな風に私自身の記憶も曖昧なものでして、そちらの質問に答えられるのは異常です。いや、お役に立てず申し訳ありません。クスノキ博士。いえ、構いません。では、これで今回のインタビューを。SCP-693JP、A、17。すいません、最後にちょっとお願いをしても構いませんか?クスノキ博士。私の権限の及ぶ範囲であれば、SCP-693JP、A、17。この組織において私たちに何かできることはないでしょうか?いえ、出自が出自ですから今の扱いも理解してはいるんですが。クスノキ博士。納得できないと ?SCP-693JP、A、17。いえ、本来無視として何の意味も持たず、こう言えば語弊がありますが無意に子孫を残すだけのせいから、今こうやって人として、考え、行動できてしまうものとして生まれ、生きているからには何かをなさないといけないのではないでしょうか。少なくとも私はそう考えるのです。クスノキ博士。なるほど、検討させていただきます。録音終了。現在、この報告を受け一部 SCP-693JP、A をフィールドエージェントとして雇用する提案がなされ審議中です。同様に SCP-693JP、A を D クラス職員として雇用する提案は財団倫理委員会によって否決されました。ほい1。SCP-693JP の朗読を担当した D クラス職員の約8割に自殺願望が見られることが判明しました。以下は朗読を担当し、その後自己終了を要求した D、1994に対してのインタビュー記録です。インタビューログ 693JP、SV。対象、D、1994過去に動物虐待の経験あり。インタビュアー、クスノキ博士、録音開始、クスノキ博士。まず D、1994なぜあなたは自己終了を要求したのでしょうか ?D、1994。わかんないのか、先生?ああ、まあ、あの声は俺にしか聞こえてなかったみたいだしな。
クスノキ博士。あの声、P1994。ずっと聞こえてくるんだ。生まれたことに、生きることに、意味なんてないわ。って。それにさ、あの時俺が見たゴキブリみたいな気持ち悪い虫、あれ、人間になんだろ？それも俺よりずっとすごい奴にさ。クスノキ博士。あなたにその情報は明かされていないはずですが。P1994。なんとなくそういうイメージ、そんなのが頭ん中に入ってくるんだ。それ思うともうなんかどうでもよくなって。まだ外にいた頃にたくさん犬や猫殺したけどよ。ああ、先生にはわかんないかもしれないけどあれって自分より下だってわかってるからできんの。自分より下にいる生き物だからって。でも、犬や猫よりもっとしょぼい生き物が俺よりずっとすごいんだぜ。もうなんだか生きていくのが嫌にもなるさ。クスノキ博士。つまりあなたは、生きることに意味を感じなくなった、と。P1994。そう、そういうことだよ。頭ん中の誰かが言ってるように、俺たちみたいなクズ人間なんかは生まれたことも、生きることにも、どうせ意味なんてないんだってことだろ。録音終了。この後、P1994 は SCP-JP の収容違反に関わり終了しました。SCP-693-JP の与える精神影響については現在検討中です。ほいに、SCP-693-JP を朗読した D-1998 において、朗読後の勤務態度に著しい改善が見られたため、インタビューを行いました。以下はその記録です。インタビューログ693JP-SX。対象、D-1998。インタビュアー、クスノキ博士。録音開始、クスノキ博士。D-1998 あなたが SCP-693JP の朗読後、なぜ勤務態度が改善したのか説明していただきたいのですが。D-1998。先生はあの声のこととか、あの虫のこととか知ってるんですか？クスノキ博士。はい、確認しています。D-1998。それなんですけど、最初のうちは私もすごい嫌だったんです。ずっとお前には生きてる価値がないって言われてるみたいで。でも、クスノキ博士。でも、P1998。でも、よく考えたらあんな気持ち悪い虫がすごい人になれる。だったら生まれたことや生きることに意味がないのは当たり前なんじゃないかって。そうじゃなくて、そこからどうするかが大切なんじゃないか、その意味を自分で作ればいいじゃないかって思ったんです。クスノキ博士。意味を作る、ですか。P1998。私は何もわかんないまま人を殺して、何も考えずにここに来た。多分クズって言われる人間ですけど、これまで何の意味もなかった人生にもしかしたら自分で意味を作ることができるかもしれない、作ろうと思って。クスノキ博士。なるほど、それが勤務態度の改善につながったと。P1998。はい、生きているんだから何かをできるんじゃないか。そう思ったらなんだかあの声も聞こえなくなったんです。録音終了。この後、D-1998 は1ヶ月の雇用期間を過ぎ、定例解雇されました。事案報告2000年、月、日。D-1998 の解雇と同時期に新たな SCP-693-JP が発見され、SCP-693-JP-8 と指定されました。SCP-693-JP-8 は、喜ばしき知識の形をとっており、見返し部分に以下の文が追加されていました。だから、まっすぐに行きなさい。